ちゃうかなってどういうこと？落ちたよ、森川君。なんかイボムシみたいなやつ。これ何？どう？何これ？ああ、フィルターいらんやつや。紙の。作ろうよ。はい。作ろう。16リッターか。しゃくん、おはよう。え？嘘だろ？なんか溝あるか？壊したらあかんぞ。昨日危なかったってところでカットしてもらっていいですか？親みたいな大変なんで。いやいやいや。いや、そこはカットできませんよ。いや、お願いします。いやいや、本当に。ありがとうございます。7分か。
左側にある。あお待たせしました。よくカンちゃんに連れてかれるんですよ。定食2つ。定食2つ。味噌カツ定食をあ。いや俺も3つ。3つ。俺も今日乗れたみたいな。一分か？もうよかったな。来るの待っとるんだって。そうだろう。みんな待ってます。ありがとうございます。はいどうも。ありがとうございます。水が水。あ僕大丈夫です。いいっすか。あありがとうございます。日本語か。オッケー。今日乗るんだよこれ。これ動画っすか。ありがとうございます。ちょっと食レポしていいっすか。箸の持ち方とかそうなんですよ。めっちゃ下手なんですよ。じゃあ俺が箸見てやるから。お約束やだわ。